磨き梅工房します。フーナの現場でを剥がしました。1枚ふわふわの生地がクオリティ最後の仕上げのクオリティを上げるために1枚柔らかい生地があったんですね。取っちゃう方向でダマが残っちゃうんで全部剥がしちゃう方向で今掃除してます。